今皆さんがもう見えてるこの蛇みたいなものが見えると思うんですけども、この蛇状の私の手の触った奥にですね、コイルが、超電導コイルがあります。あの重さを体感してみてください。重たいですね。冷やしてうまくこう冷却ができたら、今度はコイルを通電する、コイルに電流を流すような試験っていうことで、コイルが入っています。ご案内しますが、だいぶ照明がもう全部撤去されてですね、暗くなってますので、足元に注意して、入ってきてください。ここ段差になってます。この足場に乗って、来てください。頭気をつけた。頭気をつけてください、はい、ここを渡って頭気をつけてください、ね、頭皆さんがいるところは真空容器と呼ばれる、場所になります。で実際の実験が始まるとですね、ここには人が入らずに、ここの真空容器内は全てポンプでですね引いて、ここの空気を全て抜きます。でその状態にして、ここにですね、今皆さんがもう見えてるこの蛇みたいなものが見えると思うんですけれども、この蛇状のこの私の手の触った奥にですね、コイルが、超電導コイルがあります。でここに超電導コイルに電流を流して磁場を作ってですね、でその状態で、実験をプラズマの、種となるガス等 を注入するとですね、であと電子レンジみたいな形で加熱をすると、ちょうどここの私が今手を描いたところら辺にプラズマができます。で、この真空容器はですね、大きなドーナツ型をしてますので、そのプラズマがですね、ずっとくるーっとこうドーナツを描いたような形でこの真空容器内の中に、生成されます。で大体そのプラズマの温度が今私たちのこの大型ヘリカル装置の中では、9400万度、10ケブぐらいのプラズマが実際ここにできるわけですね。でプラズマが9400万度あってですね、でプカプカ浮いているような状態で、形成してですね、プラズマを形成して、実験をしています。でプラズマの挙動がどうであるとか、いろんなことをですね、計測器を使って、測っているわけなんですね。で超電導コイルですので、このコイルの、温度っていうのがですね、マイナス269度とで、すごい冷えてる状態で実験をするわけなんですね。で今はもちろん常温なんですけれども、このコイルがマイナス269度で、ここにプカプカ浮いているプラズマは1億度近い温度ですので、ものすごい極端な状態がですね、この装置の中では生まれてるわけなんですね。でものすごいそういう意味では特殊な面白い装置でですね、でよく質問を受けるのがですね、まあ、1億度核融合発電を起こそうということで、私たちは基礎的な実験も含めてやってるんですけれども、温度が高くしたいわけですよね。もう目標とするのは1億度以上なので、その温度に達したいんですけれども、ここが硬い1億度で、こっちの奥のコイルはマイナス269度でものすごい冷えている状態、こっちは温度がすごい高い状態、そうするとですね、お互いがこう干渉し合って
あったかくしようとしているものが冷えて、逆にこう超伝導コイルはずっと冷やし続けないといけないので、冷やし続けないといけないものがプラズマの熱によって温まったりしないのかと、そういう質問を受けるんですけれども、そういうことは絶対ないんです。でなぜないかというと、ここの容器が真空状態だからなんですね。で皆さん、ご家庭でも魔法瓶とかお持ちだと思いますけれども、夏暑い時にでも冷たい水がずっと冷たいままでいるのは、あれは実は真空という技術を、真空という特性をうまく生かしているんですね。どういうことかというと、魔法瓶でいうと夏の暑い外気がですね、魔法瓶の中に入ろうとした時に、実は魔法瓶は二層構造になってて、間に真空層ができているんですね。そのことによって夏の外気が中に入ろうとした時にうまく熱を真空層によって遮断されて、中に熱が伝わらないようになっているんですね。これ断熱っていうんですけども、それと全く一緒でですね、ここの真空容器はプラズマ実験中もずっと真空状態になってます。でわずかのガスだけ入れてプラズマをつけますので、このプラズマとコイルの間っていうのはもし真空層ができているわけですね。でその断熱の効果があるので、それぞれが熱のやり取りをすることがないので、こっちはプラズマは1億度で、超伝導コイルはずっとマイナス269度で冷やすことができているわけなんですね。ですのでここの真空容器の真空度というのはものすごい重要でですね、私たちはたくさんの強力な真空排気ポンプを持ってまして、皆さんがちょうど今入ってきたところも実はポンプ のマニホールド、ポンプ のいろんなポンプがたくさんあるポンプの、一つの装置のになっているわけですね。で実際にそこの串だ横串に、後で外でご覧になったらいいと思いますけれども、ポンプが横串に刺さってまして、実験中はですね、そのゲートのバルブを開けて一気にそこからポンプでここの空気を一気に押し出しているわけですね。でどれくらいの真空度になるかというと、我々 の宇宙ステーションですね、宇宙ステーションがある宇宙の真空度よりもここはいい、高い真空度で実験をしています。宇宙より高度 400km ぐらいのところに宇宙ステーションがあるので、それよりもずっと高い真空度がこの装置ではできています。でなぜそこまで真空良くしないといけないかっていうと、やっぱプラズマの温度が上がってこないんですよね。で不純物と我々呼んでるんですけれども、燃料となる水素以外のものは全部不純物になります。空気もそうですけれども、そういったものがプラズマの中にこう入ってくるとですね、一気に温度が下がっちゃうんですよね。ですのでそういう不純物を除去するためにポンプが非常にいい真空度にしなければいけないので、私たちは強力な真空排気装置を持ってるわけなんですね。ここら辺全部ステンレスなんですね。でボルトで4電池目されていますけれども、こういうほこ板、これ我々ほこ板って呼んでるんですけど、これが7000枚全部真空容器にペタペタ貼り付けられています。で他にもこういうふうな、これカーボンでできてるんですけど、これダイバーターと呼ばれるところで、これは炭素でできてます。でこのダイバーターのカーボンの板は大体2000枚ぐらいありまして、ちょうどこの台座のこうコイルに沿った形でこういうダイバーター板を配置しています。で、なぜこういう保護板を用意しているかといいますと、先ほど断熱作用、断熱があるので、プラズマからの熱のやり取りはないと言ったんですけれども、そうとはいえゼロではないんですよね。でプラズマの熱がどうしてもこっち容器に当たって来てしまうこともあるので、一応ここでステンレスの裏にですね、冷却水という水が、配管が通ってますので、それでですね、この真空容器を一応冷やしていると。ですが温度としては実験中は100度以下にちゃんと抑えられています。ですのでこっちは1億度ぐらいあって、真空容器は高々100度以下になってますので、非常に温度差がちゃんとここで制御できているわけですね。でこのダイバーターはですね、わざとプラズマに、プラズマ1億度に近いプラズマは中心でできているんですけれども、そのプラズマをですね、このダイバーター板にわざと当ててます。で当ててですね、うまくその不純物とか、あとは粒子の制御をここでやってるんですけれども、プラズマ自身の中心は非常に温度が高いんですけど、外側に行くにつれて温度が下がってきます。で温度が下がってきたプラズマをここに当てています。で、カーボンを使っている理由としては、非常に、耐熱作用があります、カーボンは。でここの実験中はですね、大体500度ぐらいまではプラズマが当たって温度が上がるんですけれども、それでも全然カーボンが損傷することはないようになっています。なんで500度で止まる？
なぜ500台止まってるかっていうと、まず1億ドっていうのはプラズマがこう形作られてますよね。で、全て1億ドじゃないんですよね。温度分布があってですね、1億ドっていうのはプラズマの中心部分で1億ドになってます。で、どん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 プラズマが真空容器に近づくにつれて温度がこう下がっていくわけですね。で、ここのライブアタンテーブルとかに当てているところは、プラズマの周辺部分、その温度が下がっているところにプラズマがここに当たってきているので、プラズマのここの温度が500度ぐらいになっている。で、もちろんこの裏にですね、パイプがあるんですよね。冷却水のパイプが。で、それで冷却冷やされているので、まあ、500度まで付近までしか上がらない。で、あとは加熱なんですけれども、どうやってプラズマをじゃあ1億度まで温めているんですかというとですね、主に2つ、我々は加熱装置を持っています。一つはですね、皆さんご家庭にある電子レンジですね、マイクロ波を使って温めています。で、ちょうど今見やすいところでいうと、あそこに剣道のお面みたいなのが見えますかね。あれアンテナなんですけれども、あのアンテナからですね、電磁波をプラズマに、入射してですね、共鳴させて加熱しています。これはメガヘルツ帯の電磁波を作ってですね、プラズマに共鳴させています。もう一つはですね、皆さんこの2人だと見えるかもしれないですけど、後ろにですね、なんか宇宙戦艦ヤマトみたいな穴が開いていると思いますけど、あそこはですね、高速の高エネルギーの中性粒子というのをプラズマに打ち込みます。で、プラズマとの衝突によって温度を開けるためのものなんですけども、そういった加熱法があります。で、そのビーム入射に関しては、5本ビームが打てましてですね、全部で大体28メガワットぐらいの加熱パワーがあって、プラズマを温めています。たくさんですね、もう穴が、本当は穴がたくさん開いてるんですけれども、実験中はですね、真空排気をするときは全部その穴を銅のパッキンでですね、締め付けて全部閉じます。そうしないと真空度が保てないので、それ以降は人が入ることはできないわけです。メンテナンス期間中はここのドーナツ型のところには橋ができるんですね、足場ができてですね、ぐるっと回れるようになっているんですけど、今それも撤去されてですね、そういう意味だともうここの撤去された状態で入るっていうのは、研究所の職員であってもあまりないんですね。で、もうここは全部アルコールで拭かれている状態ですので、ものすごくきれいに、されています。だから、汚さないでというわけではないんですけど、非常にきれいな状態で実験に備えている、もうものすごい直前の状態ですので、これ一個一個全部アルコールできれいにするんですか？基本的にはそうですね、拭く、手作業で拭くんですか？手作業で。あ、でも順次僕の方から拭いていって、最後に手を当てていくみたいな感じ。そうです、はい、ちなみにこの1本をそれぞれ、この1本の長さ自体を直線にすると大体どれぐらいの？それは、コイルはですね、1本巻きじゃないんですね、実は、はい、消しゴムみたいな大きさの超電導コイルをですね、ヘカレコイルだと長さが36キロ山手線1周ぐらいの距離を作っておいて、1回ずつ1周 何百周もしてこの形にしたんです。で、その一巻きで覚えたんじゃないんですよね。あ、1年半かけてぐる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 巻き線機で巻いていったわけなんですよ、はいはい、あらかじめ巻き芯っていうのがあって、はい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 、それに、いや肩ですね、肩に沿って巻いていったんですよ。で、ここに持ってきた後、その、肩をですね、全部解体して、で、解体したところに今度真空容器の壁をですね、このパッチワークでですね、貼り付けていったんですよ。それでこの容器ができたわけなんです。磁場はひねってあげないとプラズマが実際1億度がずっとこのままの状態に保てないんですね。で、磁場をひねるためにいくつか方法があるんですけども、我々はコイルをねじることで磁場をひねるっていうのをアイデアとして生み出していて、そうするとですね、磁場がずっとひねられた状態で長い時間維持することができるので、プラズマを長時間作ることができるんです。ですので、こういうひねるっていうのがアイデアとしては結果から見れば簡単かもしれないんですけども、この磁場のコイルをひねって磁場をひねらせるっていう方法はとてもユニークで、ものすごい長時間の維持には非常に適してるんですよ。この構造は
ちょっとドラマティックですよね。一番素晴らしいポイントは工期が遅れなかったということなんです。実験の計画が8年計画で進められていて、遅れずにプラズマを点火できたんですよ。全部オンスケジュールでものすごい突貫工事の部分もあったんですけれども、それでもこの精度を保つだけの技術を持って工期を遅れずに遅延しなかった。なるほど。その制度もあって、もう98年からずっと実験してるんですけれども、大きな故障もなくですね、ずっと実験ができています。で、36キロって先ほど言いましたよね。で、その設置誤差がプラスマイナス数ミリなんです。おお、すごい精度で作られてます。で、そうしないと超伝導状態っていうのが維持できないんですよね。その精度が悪いとですね、悪いところから熱が生まれてしまって、クエンチって我々呼んでるんですけど、超伝導状態が保てなくなるんですよ。精度がものすごく必要なので、その設置精度を業種メーカーさんに言って、それを守ってもらった。ちょっと SF の世界だよね、このデザイン。まあちょっとじゃない、うん、いやだってサイエンスフィクションじゃないんだよ、サイエンスノンフィクションだよ。僕らはどこにいるか分かるんですけど、知らない人が入ると今どこに自分がいるか分からなくなってですよね。重さを体感してみてください。うえぇ、重たいですよ。なので思ってる以上に重い。こっちはもっと大きい。で、この中に銅がくっついてて、もう分子レベルでぺったりくっついてて、熱が伝わりやすいように。そちら側がカーボンのダイバーターの、それも重たいよこれ。カーボン、これ色が違います。色が違わないんですか。一緒に話していただきますか。一緒ですか。一緒です。はい、でこれ、ここ跡がついてますので、ここにプラズマ当たったっていうことなんですよね、実験中。こう回転、あ、いや、このプラズマがずっとこういうふうにこう沿ってですね、このダイバターに沿ってプラズマが当たってるんですね。あまりこうプラズマ その角度によってはここに当たる熱の負荷が違ってくるので、あまり強いと削れるんですよ。でも今削れてないってことは、ちゃんと精度よく設置させてあって、計算通りにプラズマが当たって、このダイバーターが損傷することがなく、ちゃんと設置されてるってことなので、これは設計通りに設置されてるってことなんですね。皆様ご視聴ありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みじゃない方、パソコンの方はこちらのボタンをクリックしてください。そしてスマホの方、下の概要欄からチャンネル登録をお願いします。アスキーチャンネルではこの動画の他にも様々な動画配信しております。またニコニコのアスキーチャンネルでは毎週デジデジ90を放送しております。ぜひそちらの方もお気に入り登録をよろしくお願いします。それではまた別の動画でお会いしましょう。